さん、こんにちは。みきこです。学生から着物と浴衣は何が違いますかという質問をもらいました。確かに見た目は同じように見えますよね。でも着物と浴衣は違うんです。一体何が違うんでしょうか？今日はそんなお話をしますね。まずは着る時期と着る場所についてお話しします。簡単に説明すると、着物はフォーマルな場面で着るもので、浴衣はカジュアルな場面で着るものです。そして浴衣を着るのは一般的に夏です。夏祭りの時期になると、いろんなところで浴衣姿を見ると思います。着物は結婚式やお葬式や訪問着などフォーマルな場面で着ます。これだけ知っていれば十分だと思います。これからもう少し詳しい説明をしますが、難しい言葉も多いので、さらっと聞き流してくださいね。はい。ではまず、浴衣について簡単な歴史もお話しします。現在の浴衣は主に夏祭りで着られています。でも、もともとはパジャマとして着られていたんですよ。風通しが良くて、汗をよく吸い取ってくれる浴衣を入浴後に着ていたそうです。なので、日本の旅館やホテルに宿泊すると浴衣が置いてあります。それはお風呂上がりに着る浴衣です。日本の旅館やホテルに泊まった時は、ぜひ着てみてくださいね。着るときに一つ注意点があります。着ている人から見て、左側の衣が上になっていて、相手から見ると、右側の衣が上になっている状態が正解です。YouTube で聞いている人は、写真を確認してくださいね。右と左を間違えると大変なことになってしまいます。右と左を間違えると死に装束になります。死に装束とは亡くなった方が身につける衣装のことです。それは大変ですね。さて、次に身につけるものの違いをお話しします。浴衣の下には肌襦袢だけ着ます。肌襦袢とは下着のことです。特別なものを準備しなくても、ノースリーブシャツでも大丈夫です。帯は半幅帯を使います。着物の用語が出てきて少し難しいですよね。帯というのは腰に可愛く巻いているものです。足元は裸足に下駄を履きます。次に着物ですが、着物の下には肌襦袢と長襦袢を着ます。長襦袢は着物と同じような形をしていて、肌襦袢と着物の間に着るものです。肌襦袢と違って、半襟や袖もついているので、着物の下に着るものですが、人に見えます。帯は袋帯や名古屋帯、それから半幅帯も使います。半幅帯は浴衣の時に出てきましたね。袋帯や名古屋帯は少し結び方も難しいです。浴衣は自分で着る人も多いですが、着物はお金を払って専門家に着せてもらうことが多いです。私は子供の学校の卒業式で着物を着たんですが、専門家に着せてもらいました。それから足元は旅と草履です。浴衣は裸足に下駄でしたね。こんな風に着物と浴衣は少し違います。今日は難しい言葉がたくさん出てきたと思いますが、着物と浴衣の違いは何ですかと聞かれたら、着物はフォーマルな場面で着るもので、浴衣はカジュアルな場面で着るものですと答えられたら十分だと思います。最後に浴衣や着物の値段についてですが、これはピンキリです。ピンキリというのはピンからキリまでの略語です。意味は安いものから高いものまであるという意味です。最近は中古の着物もたくさんあって、洋服と同じぐらいの値段で買えることもあります。お土産で買って帰るのもいいかもしれませんね。はい。今日は着物と浴衣の違いについてお話ししました。ほなまたね。